1月からね5キロ痩せました。いや5キロまあまあだね。やせものはみちゃん、はみちゃんあと10分で渋谷に着く。ほな、昨日はごめん。何何も思ってないよ。どうしたの、大丈夫だよ。全然全然大丈夫やで。泣かれ、泣か直りの流れ星。大丈夫やで。チップ取りね、そりゃそうだ。いつも実家からだったらもう家出てないとやばい。緊急入院する。夢から、どこが悪かった。あらあら、ゆりちゃんから5000円。でもね、ちょっとね、ゆりちゃんから5000円はねもらえないんですよ。なんでかっていうと1月からめっちゃダイエット始めてて、リャコより先に。だからそっから5キロ痩せただけで、3月からは 0. 何グラムしか変わってない。ほぼね1キロぐらいしか変わってないかな。そう、でも今は2年前の生誕、ひまわりの衣装着てた時とほぼ一緒くらいかな。だからめっちゃね、上半身は痩せやすいんですよ。だから上半身はもうこの辺とかはね、もう今カリカリなんだけど、下半身だねやっぱ。うん、な、流れ星ありがとう。もう4月から痩せるともよくない。なんかツイッター見たよ、大丈夫？どっかで話聞けたらいいんだけど。で、結婚して、結婚して、ありがとう。どうだ、はめた、はめ、どうだ、僕も痩せたい。タンタンはいいでしょ。な、嫌なの、何が嫌なの、なんか嫌なことあった。以上のスカート回っちゃうからって言って、いや、でもね、1月にちょっとまだ危ねえ、危ねえ。未公開の情報言おうとしちゃった、危ねえ。危ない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 、ちょっと危ない。セーフセーフセーフですか。はい、もうちょっとしたら発表されるから、ちょっと待ってて。あ、危ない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 、ちょっと鳥肌立っちゃった。この世からいつもが減るなんて考えられない。 1g でも減らないで、大丈夫だよ。あのキュッてなってるだけだから。減ってるわけじゃない。中条と差し伸びするかって相談。ね、そういう時の友達って大事だからね。出ようとするめっちゃった。ほんと危ないな。いや、しゃい、指が余計に入る人じゃ、怖い怖い怖い。なぎささからありがとう。まあ、私ん報告案件つって、報告案件大丈夫、まだセーフだったはず。なんかさ、めっちゃ最近さ、ホムよ、ホム、ホムで、ホムって何、ホムをさ、ホムをさ読むのにハマっててさ、昨日ずっと読んでた、あとちょっとで終わるんだけど、ちょっとなんか、まあ、有名どころ読もうと思って、まあ、小説とかじゃなくて、ちょっと、あ、これ、嫌われる勇気っていう、まあ、めっちゃ有名なやつをね、とりあえず読んでみた。面白かった。小学校、小学生以下の感想、面白かった。新生涯の楽しみ。ちょっと失礼しました。新しいのねって言って、新しいのね、単に地元めちゃくちゃ雨の、こっちどうだろう、都内雨降ってんのかな、音は聞こえないけど。ジンギスカンだと雨ちゃった、雨ちゃった、この後雨マジで。情報ついに見ちゃった、デート。あ、でもオフ会やりたいねって言ってた。ちょっとファーって何や何やって、ホムそう、ホムね、ホム。
誰だ、はめちゃった、はめちゃ最近めちゃめちゃ本読みます。その本知らないけどめっちゃ似合ってそうって言って、そう、なんかこの主人公の、まあ、主人公の男の人と、あ、主人公の青年と哲学者の人がこう対談方式というか対話方式で描かれてる、まあこう何本になってるからすごい読みやすいんだけど、この主人公のね、主人公っていうか、まあ、メインで描かれてる青年の男の子が、まあ、すっごいいわゆる、まあ、めっちゃざっくり言うと陰キャなのよ陰キャというか気にしいの陰キャみたいな、それがめっちゃメッチョに似てんなと思って、メッチョも気にしいの陰だから、そういう部分がすごい共感できるなって思いました。だから哲学者の人がいろいろこうやって、まあ、順番にこう説明しながらその子に教えていくみたいな、教えていくっていうか、その哲学者の、その考え方を教えていくみたいなスタンスなんだけど、そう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 、これめちゃめちゃほわーってうんうんってなんかめっちゃがなんか言われてる感じに思えて、そうそうそう、よかったです。嫌われることに怯えてた、そうそう。ちなみにあのメランコリックヒーローの歌詞はですね、何から生まれたかっていうと、でもあれはあのまあ最後にさ、大好きだとっていう歌詞はあるけど、あれってあのあそこはちょっとファンのみんなの気持ちにちょっと寄り添ってみて、こうなんだろうな、自分はあんまりこう何めっちゃくちゃ引っ張っていく系じゃないし、ポジティブなね感じのなんかやる気満々主人公っていうわけでもないけど、まあそれでも君のことを笑顔にしたいだけだから、こうね、自分の今までの自分を脱ぎ捨てて、ね、大好きだと君に言うよっていう歌詞にしてみたんだけど、あれベース私がメンバーに対してのなんか皮肉から書いた歌詞なんですよ。皮肉っていうか、特に2番とかなんか太陽がなんだっけ、太陽が強すぎ、君の影に僕が色づいてく、太陽が強すぎて眩しいほどにとかっていう歌詞は、なんかそのメンバーでまあめちゃくちゃ輝いてる子とか、いろんなね各メンバーで輝いてる子いて、めっちゃまああんましこうこれらに特化してるっていうのが自分でなかったから、まあそれの影にこうその太陽が強いから、それの影に感化されて影の色が濃くなってくみたいな、そういう歌詞、そうそうそう、あれはなんかそうメンバーの皮肉じゃないか、皮肉って言葉間違ってるかっていうのを思いを書いて全部作られた歌詞なんですよ。っていう、そう、短い時間だけど、こうマジでなんかさん可愛い、ありがとう、キラキラ、ありがとうね。めっちゃって陰キャなの？でめっちゃはめちゃくちゃ陰キャですよ。多分ブルママって基本的にあの基本ベースどこかで陰キャなんですよ、メンバー全員ねさくらもまあ陽キャっぽいじゃん。まあでもさくらもさくらで、まあ、ちょい陰の部分あって、あでもその6人の中でもトップインメンバートップインメンバーが3人いまして、あ3人っていうのはめっちゃりゃこー先、この3人はあのトップ層ですもうトップイン代表みたいなね、ゆりちゃん、りんりん、さくらはまあなんだろう、そんな
陰要素はないかな。3人はやばいトップ層いやこれはね多分メンバーで共通認識である気がする。みっちょだけだと思わないと思う多分。そうニッキーさんこんにちはこんにちはって作詞天才作詞また見る機会があると思うのでぜひ。ゆりさんはみちょってあみちょなの大好き。はい、ありがとう。な俺はめっちゃのなんだろうってなるって言って俺はめっちゃなんだろうってなる。なあはどうなりたいの。たけしさん今は今日は戸田に向かってる。けっさんこんにちは。こんにちは。かじめちゃくちゃかい嬉しい。たけしさん桜ありがとう。どうもゆきやです。パルペの方かと思ってたって言って、まあさくらはどさくらとリリーはまあ友達も別にあれでもめっちゃとさっきとりあくは友達が少ないって言ってるわけじゃないよそれは語弊がある。なんだろうな、なんかにゅりちゃんとめっちゃがちょっと対極なんだよね。なんかゆりちゃんは多分根はそんなにいいんじゃないけど別にすごい洋感を出してるわけじゃないって感じで、めっちゃはめちゃくちゃなんかよく喋るし洋感を出してるめっちゃいいみたいな感じだと。りゃこいいんじゃないか。いや多分そう多分ね同じ匂い感じる。ゆうちゃん割といいんだ。リリは間違いない。リリはねどうなったわからない。わからない。めっちゃの大切な人という枠組みでいいのではないですか。めっちゃが大事にしたい人。いやみちさんがパリペアと思ってたって言って。めっちゃはねパリペ要素はね多分テロだと思う。うん。なんだろう。写真がね写真と顔じゃないパリピっぽいのって。めっちゃ基本的に酒のことは分かりませんってそうだよね。めっちゃどうなんだろう写真と顔の気がする。そう見えるのって基本的に家から出ないしね。基本的にずっとこの椅子。あ、そうそうそう。ちなみにそう結構いろんなところに行くのは仕事仲間友達仕事仲間なんだけど一応仕事仲間というか、まあ、SNS 仲間っていうのかな。 SNS を仕事としてる人子たちなんだけどとまあ一緒にどっかカフェとか行って写真撮ることが多いから、まあ、半分仕事っていう感じかな。インのベクトル、あ、そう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 、そういう感じかな。一番性格が似てるのはね安西先生ですね。多分安西先生とみっちょの違いは本当に年齢だけだと思う。そんなほぼ一緒ほぼ一緒。 MBTI も一緒。あ、 MBTI 知ってますか。 INFP とか。ゆりちゃんとさくらとリリが E だった気がする。確かね。みちょりりさきが I だった気がする。確かみんなよさんはあんなことってあんなことってどんなことよ。疲れてるのちゃんと寝なさいよ。ちゃんと寝たよ。いつも寝てるで。今日も7時間ぐらい寝ました。あ、でも今日寝つき悪かったのすっごい。なんかさ昼間に飲んだ薬があんまり合わなくて寝つけなかったんだよね。
ちょっとさっきの言った社交性ない、それ社会に出たことがあるかないかってもありそうじゃない。これ ENFJ って、 E なんだ。みっちゃんね INFP だった気がする。うん、昔のあなたよって言って、コスプレ、お薬飲めたね必要ですかって。いやなんかね、すっごい合わなかったんだよね体に。なんかもう目バッキバキになっちゃって、変な薬じゃないですよさすがにそう、うん、なんか MCDS ですMCDS って何、初めて聞いたんだけど、めっちゃ大好きかわいいね。あ、そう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 、ちょっとね、あのか、まあ、そう、カフェインがちょっと多分入ってたのかな。うん、全然寝れなくて、まあ、寝たんだけどめちゃくちゃ2時間に1回ぐらい起きてました。うわっつって、うわっということで、今日は渋谷オーブでライブがあります。オーブと新宿ライブがあるので、ぜひ皆さん祝日にはなりますが来ていただけると嬉しいです。推しの笑顔はカフェインかもねということで、はい、中小兄がなあ、ナイチユッティーありがとうございました。またあの子に会ってきて、あっちの子に会ってきていいですか。なんでやだやだ、みっちょは玄関でスタバでココア美味しそう、ドトールのココアも好きだよ、大子っぽいなって。確かに今度みんなの MBTI 教えてね。ということで、今日もありがとうございました。ライブ遊びに来てくれたら嬉しいです。じゃあね、みんなバイバーイ。